日中を含む時間帯にも発着する枠が設けられます。で、具体的に見ていきましょう。日中を含む時間帯に羽田とハワイのホノルルやロサンゼルスなど6つの都市を結ぶ10往復分の路線が設けられます。例えばニューヨークへは午前10時20分に羽田を出ますと、はい、およそ13時間後現地時間の午前9時にニューヨークに到着します。橋本さん、機内で熟睡して、はい、さあ午前9時に着きました。ニューヨークで何しましょうか。美術館など観光したりランチをしたりお買い物をしたり夜ご飯食べたりも一日有意義に伝えますね。かなり欲張りですけど、そうなんですよね、はい、一日をたくさん、ね、有効に使えるということなんですね。まあ、この日中を含む時間帯の便なんですが、全日空は今日からニューヨークとシカゴの路線を開設しました。羽田空港ではニューヨークとシカゴへの全日空の路線開設を祝う式典が開かれました。これで羽田のネットワークが、まあ、全世界において、ある種完成したということでございます。午前6時から午後11時までの10往復分の発着枠、ニューヨークやロサンゼルス、ハワイのホノルルなどアメリカの主要都市とを結ぶ路線で、全日空、日本航空とアメリカの航空会社4社が運航します。空港に行くまでのアクセスが短くなりますので、はい、助かります。午前便ですので、やはりニューヨークに午前中に着きますから、ビジネスですとこちらが非常に役に立つな。羽田空港では東京オリンピック・パラリンピックが開かれる2020年に向けて都心上空を飛ぶ新たなルートが計画されています。国際線の発着は年間で最大3万9000回増える見通しで、地元から騒音の増加を懸念する声も出ています。一方、成田離れとも言える動きも。成田空港では今月、全日空がニューヨークとシカゴへの路線を2往復から1往復に減便。デルタ航空もニューヨークなどアメリカの3都市への路線から撤退しました。成田空港では機能強化を進め、台東著しい LCC 格安航空会社の専用ターミナルも整備しています。国土交通省は羽田成田の両空港を首都圏空港と位置づけ、世界の航空会社が乗り入れるハブ空港の機能を強化したいとしています。